多そうやな。大型の車が多いね。今日は18月11日12日ね。12日土曜日の笠木キャンプ場へ行きます。川遊びをしてます。子供たちが多いな。やっぱり夜にぎやか。うわ、雲がなんかめっちゃ多いね。すごい大人数やな、やっぱり。まあ日帰りもいるんじゃない？まあ日帰りもおるんやろうけど、こんな笠木は初めてでございます。一段上がったところは割と少ないんです。あっちはいっぱいです。ちょっとここはトイレが近くてトイレ臭いんですよ。今日はここにしました。いいとこが空いてました。今日の寝室はこんな感じです。コットをセパレートにして真ん中に空間を作ってみました。醤油ついてる。見えます。話してほしそう。バイバイ。4時前ですが、日帰りの方たちがもう帰ったので結構空いてきました。気に入らないようで何か直してはります。私は暑いので車で待機をしています。早く来すぎてご飯まで時間が有り余っています。暑いです。具材を切る。それぐらいでいいんじゃない？本日のラインナップ。チーズ入らんで。じゃんじゃん。お、ジャストフィット。燻製します。レスティン。あお。
大丈夫かな。あれいるかな。大丈はーい。うわ、夫。わはーい、いい感じやん。成功やな。お。うん。食べよ食べよう。う。美味しいけど、燻製っぽくはないな。ちょっと水入れるんだっけ。うん。オッケー。オッケー。いけ。うわ、ふわふわ。このまま食べたいぐらい。これ器にしよここちょっと今日綺麗に撮りたいな。よ。うわう。わあ。指がおい、無理よ、無理。オッケー。いいね。お、すごい色。まあれ、フォークはない？ない。ま。辛い。うん。おいしい。150円で買った牡蠣入れてみます。どう？おお、結構いいじゃん。150円の割に。だがタレがないんだが、そいつ手強そう。あ、ちょっと生っぽい。てかでかっ。でかっ。生っぽくはないで。なんか虫おる？おる。うわ、カメムシ。中？外。いっぱい虫おるで。道の方にライトを、一番強いライトを持って行って、あ、虫来た。虫はあっちにやってます。虫よけ。でも結構虫が来ます。まあそんな言う、まあ来るけど、そんな言うとやろ、前に比べて。前なんでめっちゃ来てたやん。ああ、確かになんか消してって言ってたやん。蛾が多かったな。なあ、あっちに来るわ。それかいっぱい人がいるから分散しとるんです。か第2弾の燻製をしております。わからんかもしれない。な。ライト近づけようか。
意味ある。お、なんかピンク色みたいな。おいしそう。オッケー。今日は別々なので我が家のシュラフを分けます。別々で寝る気分はどうですか？最高。最高らしいです。今日は前が賑やかなので寝れますでしょうか？方が面白かった。おはようございます。おはようございます。電車が今日は8時に起きましてゆっくりした朝でございます。明日から台風ですがそんな感じでな風も穏やかやし。13今日13やな。13日は今日は15時で笠木キャンプ場が閉まってしまうそうなので、まあそれまでに帰ります。